こんにちは、葉月ひまりです。今回はグレイルで約2万円分夏服を購入したので、そちらをご紹介していきたいなと思います。ぜひ最後までご覧ください。じゃあめっちゃ大量に届いたんですけど、グレイルでそんなにお買い物したことなくてですね、一回冬服をね購入したんですよ。購入品紹介しようと思って、そしたらその時自分に合わない服ばっかり買っちゃってご紹介できなかったんですけど、今回はねめっちゃいい服全部当たりやったんで、それ一つずつご紹介していきますね。まずこのピンクのトップスを購入しました。あとデニムをね購入しました。これさ前買ったことあるんですけど、1回破いてしまって形可愛いのに着れてなかったやつなんですけど、この2つちょっと組み合わせて着てみます。はい、着てみるとこんな感じです。トップスがねまずこういう感じ、めっちゃ可愛くない？でもこれさボタンの部分が空きが広いんですよ。わかる？ここ空いてるの、これが若干危ないかもしれへん。下にね見えても大丈夫な肌着とか着てた方がいいかなと。このボタンの部分がさシュクシュってなってるのが見た可愛くないですか？若干おへそ見えるかなってぐらいの丈感ですね。デニムはこんな感じ。私ねこっちストなんですけど、めっちゃ足をね細く見せてくれる。ウエストの部分キュッてしてるから細見えするし、ハイウエストやからこんな感じをね短めのトップスに合わせてもいい感じに着れるかなと思います。ショルダーバッグもね一緒に買ってみました。これめっちゃ可愛くないですか？中開けるとねこういう感じ、内ポケット一応ついてますね。財布も入ったしね、コスメとかお直しできるものも結構入りました。ちっちゃいなりに割と入ってくれます。こんな感じで合わせたら可愛くない？まあこれ私インスタで先に載せちゃったんですけど、このコーデこんな感じで載せてみました。色物のお洋服とかあんまり着たことなかったから、今回いろいろね挑戦してみてます。じゃあ次、はい、次はこちらのトップスです。めっちゃ可愛くないですか？ミントグリーン、明るめの色ですね。このねトップスに合わせたくてショートパンツをね購入してみました。普通に使いやすそうやなっていうショートパンツ。さっきのさデニムの時も思ったんですけど、結構安いデニムやったから生地とかどうなんやろと思ってたんですけど、割とね普通に生地もちゃんとしててびっくりしてます。ちょっと高くで売ってる店ありそうって感じの生地感で、全然安くてもしっかり履けるなっていう感じ。じゃあ着てみます。はい、着てみるとこんな感じです。どうですか？これね首の形とかめっちゃ可愛くない？足目じゃないけど同じ柄じゃないというか、デコルテをめっちゃ綺麗に見せてくれるから、これ細見えするかも。下のズボンがこんな感じです。普通に履きやすいっていう感じのデニムかな。可愛いですね。ウエストの部分が若干緩い気もしませんか？めっちゃ可愛いかもしれへん。涼しいし可愛いですね。このトップス990円の、え、じゃあ999円か。安っ、めっちゃ安いの。すごい、1000円切ってるのにめっちゃちゃんとしてるねんけど、これは安いわ。しかもこの下のデニムは1399円、安っ、めっちゃ安いやん。夏らしいし女の子っぽいし、ちょっと大人っぽい雰囲気にもなれるし、私このお洋服結構好きかもしれない。いい感じ、めっちゃ可愛い。はい、お次はじゃじゃーん、こちらのトップスです。これめっちゃ可愛いの。はい、トップス着てみました。こんな感じです。これめっちゃ可愛くない？パープルなんですけど、私さこういう腕の部分が斜めにカットされてるトップスってあんまり着たことなくて、勝手に腕が太く見えると思ってたんですね。だけどさ細く見えるんですこの形。だからコツストさんって二の腕結構お肉つきやすいじゃないですか。ツストさんにおすすめかもしれないです。逆にめっちゃ細く見える。デコルテもめっちゃ綺麗に出してくれるし、丈感が絶妙な感じ、すごい可愛いです。この色もめっちゃ可愛いしね。で、下のデニムがこんな感じです。これも先と同じやつじゃないんですけど、うちもストレートデニムをね購入しました。このデニムさめっちゃ伸縮性すごくて、デニムって結構カッチリしてるから動きにくいんですけど、これはめちゃくちゃ動きやすい、楽履いてて、このねニットも柔らかくてそんなにチクチクもしないのですごい着やすいです。このね2つもめちゃくちゃ気に入りです。プリーツスカート紹介します。プリーツスカート2種類買ったんですけど、まず最初ベージュのプリーツスカートを購入しました。これに合わせたいトップスがあって、こちらのトップスです。茶色のニットのトップ
ップスなんですけど、これにさっきのベージュのプリーツスカート合わせたら絶対可愛いと思ったので購入してみました。じゃあちょっと着てきます。はい、こんな感じで着てみました。めっちゃ可愛いねんけど、上のねトップスがこんな感じで真ん中にボタンがついてるんですけど、これ見せかけのボタンで、前開きにはならない感じで、上からこうやって着るタイプのブスでした。めっちゃ可愛い。下がこんな感じです。めっちゃ綺麗なプリーツスカートでした。通販でさ買うプリーツスカートって結構大きいイメージがあったんですけど、めっちゃしっかりピタってついてくれて、途中からプリーツスカートになってて、ここはまっすぐなってるので、お腹の部分がねびっくりするぐらいお腹が細く見える。私ちょっとお尻大きいからさ、お尻めっちゃ強調される可能性があるかなっていう感じ。このね上のトップスもさ、切り返しっていうんですか、ここが大きくて上の方になってるから全体的に足が長く見えますね。この組み合わせマジ可愛いの。めっちゃ女の子って感じ。普段ベージュとか着ないんですけど、これはレースを可愛い。はい、もう一つプリーツスカート買ってるので、そっちのコーデもねご紹介します。じゃじゃん、こちらです。これは多分ウェーブさんが一番可愛く着れる感じのスカートだと思うんですけど、可愛かったので買ってみました。このねスカートに合わせてこちらのトップス、これめっちゃ可愛くない？これをね合わせてみたいなと思います。このトップスね結構薄めかなって思ったんですけど、めっちゃ生地しっかりしてて、ちゃんと扱ったらすごいいい感じにずっと使えるんじゃないかなと思います。ただちょっと匂いがきつい、これこれだけめっちゃ臭かったじゃあ合わせてみます。はい、こんな感じで着てみました。これはめちゃくちゃ私が好きな感じのお洋服ですね。マジでカッチリしとうけど、ただボタンが硬すぎて着るときちょっと難しいかもしれないので気をつけた方がいいかも。で、下のプリーツスカートはこんな感じです。合わせてみたら可愛い感じのお洋服になりました。このスカートはストレートの方は難しいかもしれない。可愛いんですけど、タイトスカートとかの方が細く見えるなっていうイメージなんで、この下タイトスカートでもいいかなと思います。あとはデニムとか、最初に紹介したデニムとか似合うと可愛い。なんかめっちゃ韓国っぽい、この上の服可愛いですね。いい感じ。下にさ履いてたスカート、これね中がズボンになってるので結構安心できるなと思います。さっき私が紹介したプリーツスカートも中ズボンになってました。なんでどっちもね短いんですけど、エスカレーターの時とかそういう時は安心だなと思います。はい、で次が最後になるんですけど、こちらのトップスとこのねデニムを合わせて着てみたいと思います。結構デニム買っちゃった。さっきは結構ダボっとしてるタイプとショートパンツだったと思うんですけど、これはねスキニーなんで多分きついかなっていう感じなんですけど、頑張って履いてみます。はい、こんな感じです。めっちゃ可愛くないですか？ここのね腕の部分がシースルーになってるトップスになってます。今回ねほとんどデコルテが見えるお洋服を選んでみました。これめっちゃ大人っぽい。こういうさ腕がふわってなってクシュってなってるタイプの言い方合ってるんかなって感じやけど、すごい腕が細く見えるなっていう印象です。骨質の方なのか、もしくは私が何かのミックスなのかわかんないんですけど、腕がふわってしてるタイプのトップスを選ぶのが結構好きですね。ここのね下の黒い部分あるじゃないですか、ここが結構ゴムになっててすっごい伸びるんですよ。なんで脱ぎ着これもめちゃくちゃしやすかったです。その部分がヒラーってしててめっちゃ可愛い。ウエストがキュッてなってからヒラヒラってなってくれてるから、ちゃんとメリハリがあって細く見えるなと思いました。はい、で下のデニムがこんな感じです。入ってよかったわマジで。キリの部分とかも結構引き上げてくれてるからさ、垂れ地なんですけどそれも気にならずにめっちゃいい感じで、このカバンも買ってみました。いい感じのカバン、可愛くない？このお洋服に合わせたら可愛くない？
ショルダーバッグにもできるし、これなんていうのかな、サブポーチみたいな感じでついてるから、ここに小銭とか鍵とかリップも入れれるでしょ。めっちゃ入るのこれ。私あの夏さ、前動画でも出したんですけど、すっごい荷物が多くなるタイプの人間なので、こういう大きいカバンめっちゃ使うから最高。しかも安いんですけどね、結構チャックもしっかりしてる。もっとさ、チャッチーチャックあるじゃないですか、安い激安サイトとかで買ったら。生地も結構分厚い、値段も2000円、めっちゃ安いの。最高、これかわいい。はい、こんな感じでグレイルで夏服をね約2万円分購入してみました。約2万円分っていうのはね、あと1着買ってたんですけど、このワンピース、ノースリーブのワンピース、ニットワンピースみたいなの買ってたんですけど、これ買った覚えないんですよね。多分間違えてさ、追加でカートに入れちゃってたみたいで。そのニットワンピは着てご紹介してもいいなと思うんですけど、セクシーすぎて私にはまだ着れない感じのワンピースだったので、はい、でこういう感じのも買ってみましたっていうご報告だけしておきます。はい、ということで以上でグレイルの購入品紹介を終わりたいと思います。間違えて買ったやつ以外もう全部大当たりだったので、本当におすすめです。めっちゃ安いし、何着あったっけ、15点買って21,255円だったので、めっちゃ安いと思う。こんなにグレイルがいいものを取り揃えてるっていうの私はまだ知らなかったので、本当に買ってよかったなって思います。結構着回しのしやすいお洋服たちを選んで購入してみたので、学生の方とかにもおすすめです。はい、ということで皆さんのご参考になればなと思います。では今回の動画はこの辺で終わりたいと思います。少しでもこの動画が参考になりましたら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。 Twitter、Instagram、TikTok もしてますので、そちらのフォローもお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。